福島県トロン国。トロン国。もしも一人だけメンバーに入れることができたら、ニュースに入れたい関ジャニ∞メンバー、そして関ジャニ∞に入れたいニュースメンバーは誰ですか。今のメンバーにプラスするという形で。トレードじゃなくプラスするという意味でね。どう。ニュースに入れたい関ジャニ∞メンバー。うちから花一もめみたいな。いや誰ですかね。どうなん。多分イメージ。どういう人が増えたら嬉しいかってことですかね。まあ、また個人的にでもいいんちゃう。だって例えばほら丸と中にやったら、うん、丸が。いや丸山くんかわいそう。なんで？ニュース入ったら。うん。多分すっげえ気使うと思いますよ多分。気使いしいじゃないですか。気使うかな。いや気使うで。気使ってるか。うん。あ気使ってもらう気使われるかもね僕が。笑ってあげなってなるかもしれない。それもあると思うよ。パーンおはようって言った。あ、おはようございます。え、どうしたんすかみたいな。いや、どうしたってことじゃないけど、みたいになりそうな。疲れは来るやろな。お互い多分、なんかこう、すごいヒットポイント削り合うとは思う。村上くんがいいな、でも。あ、そう。あなんか対談とか、うまいことやってくれそうっす。どうなん対談とかは俺もほんまにあかんよ。座談会とかな。座談会とかめっちゃあるじゃないですか。言うても、小山がうち回しみたいになってんすけど、うん、手越が小山をめちゃめちゃいじるから、うん、回しにならないんですよね。回せないんですよ。そのノリになっちゃうんだ。そうそうそう。なるほどな。遊んじゃって、僕がなんかもう、あで、次の質問じゃあ行きましょうみたいな、その、うん、早く帰りたいやつが出てきちゃったりするんですよ。はいはいはい、イライラして。うん。で、そういう時に、で僕が角立つじゃないですか。なんか加藤はもう早く巻きたがってみたいになるの、うんうん、そこうまいことを村上くんだったらやってくれそうだなって今思ったんですけど。ああ。こういうのマイペースやね、そういう時。ええーうん、誰が一番。りょうちゃんとか、うっそ。大倉とか割とスパスパ言う。大倉くんかなと思ったんです。大倉くんか村上くんかなって。大倉くんでもあんま知らないんで、何回かご飯行ったことあるぐらい。ああ、そうかそうか。だから、優しいイメージはありますけど。まあ、おっとりしてるからな。うん、そうね。あ、そうっすね。俺はまあそのまあまあ場合によるけどな。なあ、もうだから出えへん時は村上くんがバーって言ってくれたりとかするけど、うん、出る時はもう任せてって感じ、ね。そうそう。みんなが喋ってたら全然喋れへんし。日によるよね。それこそうちのメンバーって。最初にこうなんですかね、火種掘ってくれる人がいいんですよね。うん、誰も掘らないんですよ。もうカオスになるんで。誰も掘らんことはないからな。うちは、うん。逆に誰がいいですか。そっちに派遣するなら。俺手越以外。マジで、うん、もういやサッカー枠取り合うの嫌や。そうかそうか、そこがね。もういやや、そんなもう絶対あいつに行くもん。でもあいつ入ったらもう全部あいつのとこに。サッカートークできて楽しいかもしれないですよ。嫌、ね、や、あいつの方がなんかサッカーの友達とかも行さんおるってすぐ自慢するし。まあまあそうやな、ね、自慢してんのあれ。なんならあいつリハの途中でサッカーあるっつって帰りますからね。え。せやろ、巻いたりしますからね。じゃあ分かんねん、めっちゃ好きやねんあいつな。ほんまにサッカー好きやねん。めちゃめちゃ好きやし、ほんまによう見てるしな、海外の。サッカーしか見てないんですよ。ああ、そういうことか。うん。好きすぎてお互いだからちょっとこう、合わんっていう感じか。似すぎて的なとことか。そう、もう、熱くはなんねんね、うん。そういう話した時って。はいはいはい、でも同じグループに、そんなやつ二人もいらんやろ。いや、確かに。もうステレオでサッカーの話聞こえてきたら、なんか分からんけど、選手の名前とかなんか、夜思い出したりするもんな。いや、それ理解者がいるという意味ではめちゃめちゃ楽しいよ。うん、ただ仕事にはならんで。そうなると。そうなると。確かにそうやな、うん。他3人誰でもいいですか？誰でもいい。あ、本当ですか？全然ええよ。誰がですか？丸山くん。俺はしげ。あ、本当ですか？俺はしげちゃん。あ、なんか。なんかほら。恥ずかしいやろ、これ言われるの。いやいや、マジでマジで。しげか俺、手越くんかな。おうおう、手越くん俺好きやねん、顔が。あめっちゃ男前やん。あ、そうですか。で、前、ほら、ちょっとさ、明星取材の時にさ、上で、取材してたやんか。はい。で、一緒に撮ってもらったんやけど。はい、写真でしょ？ニュースの一員みたいな感じで撮ってもらったんやけど。そうそうそう、うん、やっぱこう、未だに見るけど、男前やなって、めっちゃ思うねん。で、顔ちっちゃいしさ、なんかほんまにアイドルって感じするやん。キラキラしてるやん。はい。好きやねん、顔が。え？え？顔が、いや、なんかもう、見てて飽きひんっていうか、綺麗やん、顔が。繰り返し。なんかもう、すごい、めでたいよね。丸好みない。そう。りょうちゃんも俺顔が好きやん。顔が。あ、おや。ほら、いきますね。それでは一曲聴いていただきましょう。